おはようございます、2023年3月の20日ですね。はい、本日はとても天気が良さそうです。朝寒いですね。今日月曜日ですので、この江南駅の西口におります、いつものお姉さんです。はい、今日はですね、江南市内、実は小学校の、卒業式がございます。小学校の卒業式、残念ながら我々は、毎年でしたら、普通の年でしたらば来賓でお邪魔させていただくんですが、残念ながら、今日はまだコロナ禍を延長している関係でしょう。江南だけですよ。近隣はもう来賓の皆さんもね、顔出してますし、ご父兄の皆さんも通常通り入ってますが、江南はなぜかこれを制限をかけたがる、そんな市町ですからね。皆さん、この江南市内の小学生卒業生の皆様に私がお送りするのは何かというと、小学校12歳13歳で卒業する皆さん、10人分の1、分数並びましたよね。12分の1とか13分の1というのは非常に大きな数字です。大きな数字ですので、1年がとっても長い、12歳分の1ですから長いとお思いでしょう。長いなこの1年と思っても、実は我々のように60歳ともなりますと、間もなく60歳になる我々でと、60分の1というのは非常に小さな数字です。あっという間に過ぎちゃうんですよ。今長い時間が許されるこの年のうちに、やれることをいっぱいやりましょう。あの時ああすればよかった、この時こうすればよかったと後悔するより、やって後悔した方がよっぽどいいです。ぜひとも子供のうちに、中学校になったらやれることをたくさんやってください。江南市議会議員大藪からの、手向けの言葉でした。ではおめでとうございます。では今日もお仕事の皆さん、素敵な一週間になりますように。いってらっしゃいませ。頑張ってください。